ネイジの猪俣です。いつもチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルでは普段ハンドメイドを紹介する動画を配信しているんですけれども、1月は特別に旅動画の方を紹介したいと思いますので、よかったら一緒に旅も楽しんでいただけたらと思います。2023年からは一人旅をするようになりました。で、海外で布を仕入れてきたり、デザインの勉強などをさせていただいております。主にアナの特典マイルを利用して旅行しているんですけれども、その時の様子もですね、動画の方を配信していますので、まだ見てないよっていう方は概要欄の方から、飛べるようにリンクを貼っておきますので、よかったらご覧ください。いってらっしゃい。ちょっと座席変更を試みてみようと思います。オンラインちょっとできなかったんで。座席変更がまだできるかなと思って。お席の変更でございます。はい。今お席8列目の G のお席、はい、そうでですね。お取りいただいておりますが、一人席の方、一人席ですね。はい、かしこまりました。前側とかって前列の一人席はちょっと空いていないんですが、後ろの方の一人席であれば今14列目の A のお席等が空いてましたので、こちらでご用意させていただいて。もっと前はないですか？そうですね。10とかも10列目ですね。かしこまりました。10の K のお席に変更させていただきます。ハサミやカッターなどの刃物類100ミリ超える液体寿司等は大丈夫です。ありがとうございます。お待たせいたしました。本日搭乗口37番搭乗口、10時25分からグループ2番でご案内いたします。わかりました。ラウンジ A0 のラウンジ52番搭乗口近くにございますので、はい、お時間まで。わかりました。ありがとうございます。なんと追加料金なかった。なんでだろう。オンラインチェックインの時は34,000円の表示だったんだよね。ってことは当日空いてれば無料で乗り換えられるってことなんだ。すごい、ちょっと運だけどよかった。ということで行ってきますよ。こんな感じです。やったー。今日は9月23日、今朝の8時15分です。気温22度だって、だいぶ涼しくなりましたね。一昨日ぐらいまで30度超えてたんですけどね。これからチューリッヒに向けて出発します。こんにちは、ネイジの猪俣です。いつもチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。今日は今ね、成田空港にいます。今朝の8時半です。もうね、チェックインも終えて、あとは制限エリア内に入るだけなんですけど、いつもね、展望デッキに来るのが楽しみなので、また来ています。で、今回マイル旅なんですけど、今回もでマイル旅で特典航空券を使ってビジネスクラスが取れました。今回スイス航空利用します。で、そのスイス航空のビジネスクラスって席がちょっと特殊なんですよね。で、2人席と1人席があって、最初は2人席の窓際を取ってたんですけど、窓際はどうやらね、隣の人をまたいで行かないといけないということで、ちょっとビジネスせっかく乗るのに、しかも10時間半と長いのに、ちょっとそれがきついなと思って、席が空いたのを見て通路側の右側の席を取ったんですよね。で、そしたらそれでちょっと安心してたんですけど、その後ね、オンラインチェックインのメールが入った時に座席が指定できるということで、スイス航空のホームページの方に、行きました。で、それで見たら追加料金を払えば1人席、今いわゆるね、王様シートって言われてるんですけど、王様シートが取れるんだったんですね。で、金額がね、34,500円ぐらい、結構お値段がね高くって、ちょっと悩んでたんですけど、オンラインチェックインをやめてチェックインしたんですよ。で、その時に座席変更できますかって聞いたら、1人席に変えてもらうことができました。しかも支払う気満々でカード出してたんですけど、何も請求もされなかったんですよ。
これはもしかしたらあんまり知られてないのかな。オンラインチェックインでも無料でできたらしいんですけど、私が予約した時はオンラインチェックインで無料の席はなかったんで、なんか変わったのかな、わかんないけど。で、今回の旅行はまず、成田からチューリッヒまで10時55分出発の現地が6時半に到着予定です。で、その後ですね、3日間というか3泊4日で滞在して、その後は、またビジネスクラスの国際線なのかミラノに行きます。イタリアのミラノの方に飛んで1時間ぐらいですけどね、それも特典航空券で乗り継ぎ便っていうのかな、取れたんですよ。ちょっとうまい取り方があるので、これもまた紹介したいなと思うんですけど、でミラノに行ってミラノで2泊します。でミラノではちょっと布屋さんが結構多いので、そこでちょっと見たいなっていうのと、あとやっぱりね、歴史的建造物というのも見ていきたいなっていうふうに思ってます。でミラノの後はフィレンツェに向かいます。フィレンツェじゃない、ベネチアに向かいます。ベネチアはね、イタリア語でベネチアって言うんですけど、英語でベニスって言うんですよ。なんか別の地域かと思ってたんですけど、同じらしいです。それでベネチアには3泊します。ちょっとやっぱり水の都ということで、他の島とかも見てみたいなと思って、そういうことにして、でその後ですね、フィレンツェに向かいます。でフィレンツェは2泊になります。でフィレンツェの後は、もう電車で移動してるんですけれども、ミラノからも電車で移動してるんですけど、でフィレンツェからはローマに行きます。でそのフィレンツェに滞在中にピサっていうところにも行こうと思っています。ピサってね、こう筒になってるやつがちょっと斜めにこう傾いてるやつ、それもねちょっと見に行ってみたいなっていうふうに思ってます。でイタリアのローマはこれで2回目なんですけど、2回目って言ってもね、短大の卒業旅行で行ったのが初めてなんで、もう30年以上ぶりぐらいになるんですけど、でローマで少し観光して、それで日本に帰るという中国の、今度帰りはね中華航空しか取れなかったので、中華航空で広州に寄って、成田にまた帰ります。で今回は2週間の旅になります。ハンドメイドねちょっと中断して、また旅のお知らせになりますけれども、一緒にね旅を楽しんでいただけたら嬉しいです。それでは行ってきます。まずねラウンジ体験行きたいと思います。行ってきます。成田に秋葉原がある。面白いね。緑色の穴が初めて。10時55分終了。ちょっと日本っぽい感じ。成田空港もおしゃれよね。羽田を使うことが多いんですけど、以前は成田でした。朝だからちょっと人も少ないかなと思ったけど、意外といますね。マック行列。ただラウンジは前回迷ったけど、カートだけなんですよね。ここから下に降りていきます。着いた。朝ごはん食
食べます。アナのラウンジって1時からなんですか？まだ22番台は1時からなんですけど、今空いてるのは52番の52番。はい、ちょうどここから今51が窓の外に見えるんですけど、はい、ここずっとまっすぐ行きますと、はい、52番のところにアナのカウンターがあって、上に上がっていくとアナのラウンジが。そうなんだ。はい、52ですね。わかりました。ありがとうございます。はい、大丈夫です。今回リュック1個でもうね、こんな感じでリュック1個で来てるんですけど、もうね、かれこれ30分ぐらい歩いてる。バカみたい、本当。じゃあこれ上がっていきましょう。前回行ってないラウンジがあるってことなのでね、上の方が飛行機見えていいね。ちょっと1時間ぐらいゆっくりできそう。もう疲れた。朝からヘトヘト。もうお腹も空いたし。あ、ここだ。あったよ、ここだよ。こんにちは。眺めもいいし、結構している。結構荷物を下ろしている。よいしょ。疲れた。こっちも行ってみましょう。すごい広い。こっちは人いないけどね。こんなに広いんだ。誰もいない。静かなエリアになってますね。何食べようかな。朝ごはん。お腹いっぱいにならないようにしないと。カレー食べますか。ロボットご飯。面白い。すごい。ご飯出てきた。後でカレーを食べよう。これサンドイッチはもらっていこうかな。ビール、焼きそば。ルーロー焼きそば。オムレツ食べたいけどな。どうしよう。いっぱい食べてお腹いっぱいになっちゃうかな。朝だけど飲んじゃう。今回の座席なんですけど、もう
れを座席選択するってすると金額がこんな感じ、34,350円だったんですよ。ですごい迷ったんですけど、どうしようかなって迷ってるうちに朝になってしまって、でオンラインのカウンターの方でまだ席が空いてたら取ろうと思ったんですよね。そしたらね、普通にこの席結局取れたんですけど、お金も追加料金かからずに座ることが取ることができました。すごい超ラッキー。34,350円払う予定だったのが浮いたような感じなので、ちょっとチューリヒスイス結構交通費がすごい高いので、美味しいものを食べるのに当てたいと思います。ちょっとまだ調べきれてないので、これからちょっとチューリヒのことを調べていきます。今回もねマイル旅なんですけど、こんな感じですね。東京からチューリヒ、これから向かって特典ビジネスで取れてます。でチューリヒからミラノ、3日後ですね。チューリヒからミラノに向かいます。帰りは10月6日ローマから欧州経由で成田に帰るというルートです。今回の必要マイル数が今年の多分4月ぐらいに変わったんだよね。だからちょっと上がったみたいです。91,500マイルで支払い金額が76,410円です。こんな特典航空券で旅をしております。普通に取ったらねすごい高いんですよ、ビジネスの金額。これもね調べてあるので、ちょっと画像でスクショしたやつを紹介したいと思いますけど、で今、このローマからの帰りの飛行機の座席の指定をもう一回ちょっと見ようと思って紹介しようと思ったんですけど、今度この画面に変わりました。座席属性が通路側か窓側っていう風にしかない。でこの飛行機はね 2列4列2列でした。私はもう窓側の席を取ってるので、もうこのまま変更なしで行きますですからね。でこの広州から東京に行くのは右側の席の方が富士山が見えるそうです。前回はね左側の席だったんですけどね、フランクフルトから帰るときなので、この25系を取りました。帰りね中華航空なんでね初めてなんですけど、今回飛行機スイス航空もそうですけどどっちも初めてですね。楽しみです。なんか朝からビール飲んじゃった。もうね10時半になっちゃった。25分から搭乗開始なんですけど、いつもねこんな感じでのんびりなんだよね。でもねリュック背負って長いこと立って待つのもあれだしね。搭乗開始は30分前か。私は普段ねエコノミーでずっと旅してきましたからね、ビジネスなんてねとんでもないですよね。ほらグリーンのさっき遠くから見えたやつ珍しいからちょっと撮っといちゃう。さあ遊んでる場合じゃないの。急げ。昨日は教室だったんですけど、帰りにユニクロに寄ったら、これエアリズムなんですけど、エアリズムが500円で売ってて、おラッキーと思って、結局ねちょっと心配になってニットの長袖も入れたのでちょっと荷物増やしました。なので結構背中の荷物がとっても重いけど頑張ります。多分8キロちょっとあるのかな。本当パソコンがなければねもうちょっと軽いんだよね。でもエアリズムいいですよ。今日暑い。
朝は涼しくて長袖着てきたんですけど、結局脱いじゃったから、この脱いだ分も入ってるし重いよ。これかな。これ2はまだですか。2はまだです。こちらの列には並びます。まだだった。優先登場。さあ行きましょう。どんな席なんでしょう。楽しみ。お待たせいたしました。拝見いたします。10の計、はい、まっすぐ行って右手どうぞ。はい。私が座ろうと思ってたのはここだ。結構広いよね。窓際がいいので、ここにします。だ。席はこんな感じで。席にしようか迷ってたんだ。これが王様シートだって通称。すごい入れるところもいっぱいある。これなんだろう。なんか引き出しになってる。パソコンも開けて。これなんだ。リモコンとか置くのかな。入れる引き出しよくわからない。でもどうなってんの。なんか入れられる。ここにで、このカンカとスリッパ、あと毛布と枕。失礼いたします。メイドドリンクシャンパンからフローダというソーダでございます。やっぱりスペースあるといいわ。よかった。こっちにして。この子ガジェットシートかわいいな。シャンペンまたフローダーというですね。シャンペンでどうぞ。お願いします。ありがとうございます。ウェルカムシャンパン。いただきます。ウェルカムドリンクでシャンペンまたフローダーというジュースでございます。なんかね、釣られてシャンペンって言っちゃいましたけど、日本語で言うとシャンパンですかね。今回座席のシートが3点式だったんですよ。ちょっと初めてなのでなんか不思議な感じでした。飛行機なんですけどね、車に乗ってるみたいで、ビジネスクラスはね、こんなスリッパとかアメニティがついてくるんですよね。今回ちょっと紹介したいと思います。この缶はね、ビクトリノックスの缶になってます。で、この中にソックスとか、あと歯ブラシとかが入ってました。このね、赤いソックスね、早速使いましたね、機内で。でもリュック1個で今回旅してるので、ちょっと缶はかさばるなって思ったんですけどね、記念なのでいただいてきました。
でこの歯ブラシね木だったんですよね。なかなか使いにくいですね。あとはリップと歯磨き粉とアイマスクです。あと、耳栓かな、これ結構使いました。でこのアイマスクもねこのぐらい簡易なものでいいんじゃないかなって、最近は思います。なんかかさばるもの結局持ってきちゃったけど、まあいいや。帰りはちなみにビジネスではないので記念に持って帰るんだろうな。これを背負って帰らなきゃいけないっていうね任務が待ってますけど。リーフ後チューリップまでの飛行時間は13時間30分の予定でございます。改めてご案内申し上げます。機内のスクリーンに映し出されますルートに関しましてご案内いたします。本日は北ルートで航行いたしますので、成田を降りましてこのように北上し、レールに向かい、北極海上空、ノルウェー、イギリス、そしてヨーロッパへと入ってまいります。なお、ただいまのチューリップの天候は晴れ、気温は先週18度でございます。それでは長い航行時間でございますが、どうぞ皆様ごゆっくりとお進みくださいませ。今回の飛行時間は成田からチューリッヒまで13時間30分になります。で今回もですね北極海周りで飛行するというふうに案内があるんですけれども、私はですね結構長距離フライト苦じゃないんですよね。昔から乗り物が好きなので家族で旅行する時とかも長い路線乗っても全く苦じゃなかったので、しかも今回ビジネスクラスで日中に乗れるので、もういくらでも乗ってたいなっていう気分ですね。エコノミーで長距離フライトだとやっぱりね足むくむんですけどね、ビジネスだと足が伸ばせるところいいですよね。で離陸前にインスタとか YouTube とかの更新を済ませてやっとメニュー見れてるところです。ワインが好きだから白ワイン飲もうかな。If the life jacket does not inflate or needs more air, blow through the rubber tube. In case of emergency on water, でまだね飛行機動き始めてないんですけど、この後ねもう私ね早速やらかしてて冷や汗かくんですけれども、カメラでねちょっとこの機内の様子をね映してるとこなんですよね。で映しながら気がついたんですけれども、なんとですねこの後とんでもないものが映ります。ほら見て、ここパスポートずっとここに置きっぱなしだったんですよ。で撮りながら気がついてもう冷や汗でした。皆様もお気をつけください。入れられるのかな。入れるところがいっぱいある。これはなんだ。ここにラップトップを入れていく。でも特に何もない。さあ、斜め。やっぱ窓側にしてよかったね。今回の飛行ルートはこの今実際に映ってるルートとは違って北極海周りなんですけど、ロシアの問題がなければこのルートで飛んでいくような感じになってるようです。でもね、北極海ルートもねすごく眺めがいいので、
これからヨーロッパ行かれる方は今なら北極海ルートになってるんじゃないかなと思います。実際ねこのねロシア上空はね本当に何もないんですよね。森林が見えるような感じでしたね、過去に乗った時は。映画は何がやってるか、何ゲージフィルターっていうのがあるから日本語を選ぶ他にわかんないな。ちょっとね飛行機が混み合ってますっていうことで順番待ちしてるとこなんですけれども、少しこの日遅れましたね。このね後ろにもこの今の飛行機の後ろにもほら待ってるんですよ、飛行機が渋滞してるの。もう次々と空に飛んでいくっていう感じですよ。不思議ですね。車と同じように渋滞してるんですよ。この後もう一機ありますね。はい、じゃあ空飛んできます。この瞬間が私はね結構好きですね。海外に行くときは最近はもうね羽田空港を利用することが多いんですけれども、成田空港の上空は、千葉県の上空なんですけど結構グリーンが多い印象ですね。ゴルフ場とかもあるからかな。でこの後ねもう雲の上に行ってしまうんですけれども、この日はちょっと雲が多くって雲の上は青空なんですけどね。機内ではインターネットと電話サービスをご利用いただきます。お手持ちの電子機器をスペースコネクト Wi-Fi に接続。失礼いたします。ファーストコースからお伺いいたします。キノコですね。メインコースは牛肉で、はい。スイスのビールなんかねフルーティーな感じ。いつもはドライなんだけどせっかくなので
今回のご飯すごく美味しそうでしょ。なんかレストランみたいな感じでテーブルクロスをかけてくれるんですよね。そしてね、このフォークとかこうカトラリーもこうねちゃんと包んであって、これすごくね冷え冷えでした。なんかこれまでずっとエコノミーで旅を続けてきたので、ビジネスクラスっていうのは結構憧れのステータスっていうんですかね、だったんですけど、まさかね同じ飛行機に乗っていて食事がここまで違うとは思いませんでした。今回マイル旅でこのような贅沢な経験をさせていただいていますけれども、実は前回の春の旅行でもシンガポールまではアナのビジネスクラスを利用させていただいたんですよね。その時は日本食がすごく豪華で全部ね食べきれなかったんですけど、今回のこのスイス航空は全部ねお食事美味しくいただくことができました。で、私はお酒が好きなんですけど、皆さんご覧になってるとよくわかると思うんですが、普段はねエコノミーで乗ってる時はビールだけを頼んでました。なんだけどビールって結構ねお腹膨れちゃうので、今回はワインで美味しくいただくようにしてたらですね、結構完食できたんですよ。すごいこのほうれん草の前菜なんですけど美味しかったですね。っていうかどれも美味しかったんですよ。あとね、この後出てくるお肉がね相当美味しかったので、ちょっと映像をご覧いただきたいなと思います。そうそう、その前にスイスといえばチーズですよね。このチーズの盛り合わせも美味しかったですね。なんかいろんな種類があったんですけど、なんかどれも美味しかった。もうなんかいろんなの食べ過ぎてどれがどれってちょっともう覚えてないんですけど、とにかくね美味しかった。パンも美味しかったのよね。なんか全部食べれたのが不思議なぐらいもぐもぐ食べてますね。あとね、このちょっと椎茸っぽく見えるパン、これがね結構美味しかった。これねプレッツェルみたいな感じの味だったので、多分プレッツェルだと思う。形がねちょっと違いますけどね、素材的には同じじゃないかなっていう、ちょっと塩味があって塩がかかってて結構美味しかった。多分美味しいって言ってる。もう飛行機の中ゴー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 うるさくて私の声全然入ってなかったので、ちょっと今回アフレコにしてますけれども、もう美味しい美味しい言ってますね。ワインのおかわりはしました。これはねドイツの白ワインリースリング。リースリングで飲みやすいんだよね。私も結構白ワインはリースリングを飲むことが多いです。さっきはねスイスの白ワインで、飲んだ時の最初のウェルカムシャンパンはフランスのシャンパンだそうです。まだメイン来てないのでお腹いっぱいになっちゃうということで、ここでメインやっとね登場なんですけど、このお肉がめちゃくちゃ美味しかったんですよ。まさかねビジネスクラスってこういうのをいただいてたとは思いませんでしたね。私はいつもエコノミーの機内食で満足してたんですけど、この肉がですねこの同じ飛行機で食べれてると思ったらね、また乗りたいって思っちゃいますよ。すごい美味しい。もうね結構お腹いっぱいって感じなんですけど、でもね結構食べれましたね。このお肉ペロッと食べちゃったんですよ。この後で外眺めながらワイン飲んで至福のひとときですね。なかなかね味わえないですね。ペロッと食べちゃいましたよ。でこの後デザートをいただきました。このデザートもまたね美味しいんですよ。スイスはチーズとチョコレートが有名なんですけど、このケーキチョコレートケーキでとっても美味しかったです。デザートちょっと酔っ払ってるのかもしれない。この時なんか皆さんでねどうぞって感じで映像で食べさせてるところがありました。ちょっと恥ずかしいんですけど、よかったら召し上がれ。食後はしばらくすると機内が暗くなりました。でちょっとねボタン操作してどのぐらいフラットになるのかなっていうところね試してるところです。ちょっと暗くて見えないんですけど、こんな感じでボタンを押しながら遊んでました。
この座席のシートもチェック柄で可愛いんですけど、もう完全にフルフラットになりましたね。時間にするとまだ夕方なので全然眠くなかったんですけど、なんとなく機内も暗くなったので、せっかくなのでアメニティでついてた赤い靴下を履いて横になってみました。こんなことをやりながらですね、ちょっとうとうとっとしたんですけど、やっぱり寝れなかったですね。寝れなかったので映画を見てました。でちょっとここでね油断してたんですけど、エコノミーの時はだいたいねマスクをするんですよ、乾燥するから。でビジネスでこう横になったりとかするといつもと同じ感じになっちゃって、マスクするの忘れちゃったんですよね。そしたらねやっぱりちょっと乾燥してて喉が渇きました。カタログを何気に見てたんだけど、これ重さ測るウェイトのやつ22スイスフランだった。多分これ1000円ぐらいで買ってるんだよね。やっぱり高いね。これ免税なんだけど22フランってことは多分2000円ぐらいになるのかな。結局ね寝ないつもりだったんですけど、機内も暗くなって映画見てたらちょっとうとうとうとして2時間ぐらい寝てました。で、見たらね北極海上空周りなのでグリーンランドの上空の景色がねとっても綺麗でずっと眺めてました。とっても綺麗でしょう。もうねほんの一瞬なんですけど、朝日が当たってこの日のねグラデーションがとっても美しかったです。画像でね伝わってるといいなって思うんですけどね。でここからねよく見てるとね、なんか氷河みたいなのが見えたんですよね。ちょっと撮っとこうと思って、さっきとはまたね違う景色になりました。白クマとかね見えないかなと思ってねズームしてたんですけどね、さすがにねそこまでは見えなかったですね。ペンギンさんも見えませんでした。残念。ちょっとね小腹空いたなって時にねおにぎりをいただきました。あとお茶、まさかねこんな風に飲めるとは思いませんでしたけど、美味しくいただきました。それではせっかくなのでこのビジネスクラスのこの設備ちょっと紹介したいと思います。この王様シートってこの両脇に収納スペースが結構たくさんあってですね、もうこういう風にいろんなものをねせっかくなので使おうってことで入れてました。意外とねこのねサコッシュ貴重品なんですけど、意外と入るんですよね。ピタッと収まるし、防犯にもなるから大丈夫かなと思って入れちゃったんですけど、あとテーブルとかね、これちょっと出し方が分からなかったですね。で明るくなったのでちょっとシートのリクライニングももう一度撮ってみました。もう完全にフルフラットになりますよ。もしかしたらねもうビジネスクラスでこの王様シート乗れることないかもしれないので、もうねたっぷり堪能しております。ちょっとにやけてますよね。早速ねこの靴下も履いてます。これ横になった時の視界がねこんな感じなんですよね。
天井を見上げてます。なんとですね、この座席ね、シートマッサージ機能がついてたんですよ。で試しにやってみたんですけど、あんまりなんかそんなにマッサージっていう感じではなかったですけど、ないよりはねあった方がいいかなっていうところでいっぱい試しておりました。ここにねハンガーがついてたんですけど、コートは預けられるようになってたみたいですね。でこのゴムバンドもよくわからなかったです、使い方が。でボタンがねとにかくいっぱいあって、いろいろ触ってみたところなんですけど、おのぼりさんみたいですよね。コンセントは座席の横のところにありました。日本のコンセントもそのまま使えたんですけど、ヨーロッパはねタイプ C なので、もうそのままつけて持ち込んでたので、このまま使ってます。いいお天気ですよね。でこの後機内食、最後の機内食が出ました。これ朝食です。選んだのはキャロットって書いてあるサラダだったんですけど、ちょっとねこれはね味いまいちでした。なんかさっきまでの食事が美味しすぎたからね、ちょっと全部食べきれなかったんですけど、またねワインをおかわりしております。でね、動画編集しながら自分がね何杯飲んだんだろうって数えてみたんですけどね、なんとね6杯ぐらい飲んでおりました。結構ねのんべいでお恥ずかしいんですけれども、飛行機に乗ってるとねあんまり酔わないんですよね、私ね。ちょっと後が怖いですけれども、美味しくいただいております。あともう少しで到着というところなんですが、ちょっとね空の天気が変わってきましたね。少しずつね曇ってましたね。お天気がちょっと心配なんですけれども、いつもねこの飛行機の上からの景色を楽しんでるんですけど、この日はね雲がいっぱいで全くね見えることなかったんですよね。でちょっとずつ雲が抜けて降下したところでやっとこんな感じで見えてきました。でもやっぱり雲多いですね。飛行機の時間13時間半だったんですけど、そんなにね長く感じることもなく、まだね乗ってたいぐらいだったんですけど、無事13時間半の飛行機の旅を終えて、スイスのチューリッヒ空港に到着しました。チューリッヒ空港到着しました。なんか電車に乗るのかな。9時5分。5.7 スイスフラン、ドルは 3.95。 今スイスフランが170円ぐらいかな。ユーロより高いです。さて、荷物のピックアップがないのがすごく楽ですね。さあ
着しましたよ。ショッピングだって。電車に乗らないと。明るいうちになんとか市内に行きたい。電車はどこだろう。そのまままっすぐかな。トレインステーションって書いてある。そのまま出て、そのまま直進。これかな。トレインステーション。電車代も相当高いらしいけど、いくらなんだろう。すごいタバコ臭。ヨーロッパはみんなタバコ吸ってますからね。仕方ないですけどね。キオスクありますよ。キオスク。空港だから高いのかなと思ったけど、同じかな。ここも 3.75 スイスフランだから、エビアン 500ml がいくらなんだろう。300、600円ぐらいだ。だいたい高っ。さて、さすがに今回はね、咳してる人いないかも。なんか前回来た時はもう咳してる人結構いたけど。さて、ここから地下に行くのかな。スーツケースないのは身軽だけど、背中がめっちゃ重い。初めてのスイスですよ。式が分かりやすくていいな、これ。バスステーション、トラム。どこだろう。バスステーション、トラム。どこだ？駅。トレイン3番、4番。3番、4番。コープがある。ここでちょっとお金を下ろしたいんだけど、ここじゃなくてもいいかな。あ、これかな。3番、4番。ここからインターラーケンとかも行けるんだね。チューリッヒ。これか。チケットの。あそこホームだよね。あったあった。レールチケット。これだな。ここでチケットを買います。明日からのチケットはあるけど、今日のがないんだよね。さあ、どうやって買うのか。Let's go. English. From to これかな。9時35分。ちょっとちゃんと調べないと。書いた。そう。これで読めないよ、文字が。45分。Der Intercity nach Zürich Hauptbahnhof Wien Abfahrt 18:48 ab Gleis 3. 7 Wagen von den Sektoren C und D fahren nur bis Wien. Bitte Anschriften am Zug beachten. 7スイスフラン。いくらだろう。高っ。多分1200円ぐらい。片道1200円。10分しか乗らないのに。かっこいいね、スイスの電車。レストラン車があるんだ。
番線の電車に似てる。ボックス席、普通の国鉄なんだけどね。時間は18時48分。ちょっとチケット買うのに戸惑いました。文字が読めなかった。あ、でも無事に着くかな。ちゃんと行くんだろうか。空港から12分でチューリッヒ中央駅到着しました。すごい早い。こんなに早いんだ。12分で中央駅到着。これで外に出れるけど、ここじゃないよね、出口。とりあえず迷わずに行けるかな。行くんだ。向こうか。もうナビないとつかない。 Google 様につけてもらってます。なんかアハモなんですけど、アハモはすぐ海外の SIM につながるからすっごい助かる。で今回は2週間なので、ちょうどアハモって15日間だったかな。15日間で切れるので、ちょうど今回はバッチリ使えます。こんな感じ。22分だって歩くの。 1.5 キロも歩かないといけない。頑張ろう。このぐらいだったら歩けるよね。ではホテルじゃないね、ホステルに向かいます。今何気に思ったんだけど、ここね、もうすでにホームだわ。ホームと道路が一体化してる。すごいね。乗れないと思って走ってきても、ここでそのまま飛び乗ることができる感じ。お、トラムだ。これ乗りたいよ、ほんと。夜な感じもいいですね。渡りたい感じなので渡りますが、渡っていいのかな。渡らない方がいい。ちょっと道広いか。結構大きな駅ですね、こう見ると。あともうちょっとのところまで来ました。あと12分ぐらい。重い。荷物を持ってるから相当重いけど、でもね、ちょっといい景色のところに、いいところに来た。ちょっと、素敵。Son educados y te explican porque son inglés. No, todo Europa hasta ahora. 海外旅行に来るとさ、一番最初の試練があれよね、市内に行ってホテル探しかな。もうでもね、絶対着くからね、時間はかかっても。そう思っていつも行動してますけど、知らない街だからしょうがない。切符の買い方からわからない。まあでもね、その方が
記憶に残りますからね。さあこの信号を渡ってあともうちょっとっぽい。あ、また黄色。さて、あともう少しかな。駅前とかホテル取ろうとするとものすっごいホテル高くて1泊ね3万ぐらいしますよ。びっくりします。で最初は、1万円はないから、1万5,000円ぐらいでと思ったんだけど1万5,000円もホテルないんですよ。だからねもう寝るだけだしと思って割り切って今回はホステルに来たけどやっぱ遠いな。あともうちょっとなので頑張って歩きます。到着しました。時間が何時だ。19時28分。あ、よかった着いて。さてどうやって入るのかな。Hello. Hi. Hi. I have a reservation tonight. Yes, please. Yeah. Name is Yuki Inomata. YUKI. Yes. Do you have a passport? Yes. From Zurich, when you leave Zurich, you go to the airport. Yeah. Yes. There is a smaller train station only 5 minutes from this place. And from there you have also direct train to the airport. Yeah, I found Google navigation, but There we, for the information, yes. how to get to the airport here on the wall, in the door, there we have some information paper, the easiest way from here to airport. So you go to this small train station, Stadelhofen. Yeah. There's just straight this direction, and there train S16. S16. Yeah. I'll try tomorrow. So this is the information sheet, or the invoice paper is also with all informations you need. Yeah. So you're on the 4th floor. Yes. We have here elevator. Yeah. Is room 40, bed number 1. Then password for the internet is welcome99. Okay. Welcome 99. Then checkout time on day of departure until 10 o'clock. When you check out, please bring the bed sheets and towels. You have placed this stuff now on the bed already. Okay. But then after use and when you check out, bring it to this floor. We have a bag for this laundry in the corridor. You can drop it. Oh, where? Right Oh, in front of here. you. Exactly. Okay. There you can drop in. Then on the 2nd floor, there is the common room. There you can make tea or coffee anytime, self-service. Between 8:30 and 10:30 you find there some toast bread with jam, some cornflakes, cereals, milk. Also serve yourself, please. And also on that floor, I don't know what time you have to leave on day of departure. If you have to stay, if you maybe need to leave some luggage at the hostel, you find lockers there. Yeah. So you can lock in your luggage on the 2nd floor and come back when you need it to get it. Yeah. After the checkout. Yeah, exactly. Okay. But there is there a locker in my room? In the room you have also a locker. Yeah. And safe? No safe, just with a lock. You can lock it, but it's no safe or something. safe. You will see. It's okay. It's a locker. You can lock. I guess. It's the same locker? No, different locker. Different. Different locks in the common room. Yeah, you. Okay, I'll check. Yeah. Check You. after. Yeah. And then you have you stay 3 nights with us, so you have the free T-shirt offer. Look at these T-shirts. They are from our hostel. You can choose one of these shirts. Here on the right side, these are the female cut T-shirts. On the left side is unisex T-shirts.
We have size from S to XL and colors some green or yellow. Green or yellow? So green one. Yeah, green. And Yeah. what size? M, but Japanese M is a little bit. Yeah, look, I show you what the M here. This is the M. Maybe. Okay, M is okay. You try it. Yeah. Okay. And color, yellow or green? Green one, please. T-shirt 作れるんだって。 So we have with the yellow print on it or with the dark Ah. green print. Can I see? Can I have a see? For example, yellow print is like yellow. this and the green Ah. print is like this. そう。どっちがいいかな。Maybe that one? So more Yeah. this style, okay. T シャツが選べるんだ、3泊以上で。面白いね。Thank you. You're welcome. また荷物ちょっと増えちゃうからしょうがない。パジャマになる。かわいいすぐに。到着した。すっごい暑い。3人ペアでロッカーがあって思ってたより狭かった。洗面もう寝るだけだからいいけどね。暑いよ。早く脱ぎたい。はい、今回の動画はいかがだったでしょうか。長い動画を最後までご覧いただきましてありがとうございました。最後はですね、ちょっとたどたどしい自分の英語をお披露目することになりましたけれども、せっかくなのでちょっとねフロントの方とのやり取りを、動画撮らせていただきました。ちょっと映像はちょっとおかしいですけど、よかったらね楽しんでいただけてたらと思います。次回からはスイス鉄道を使って一人旅の様子をお届けしたいと思いますので、よかったらまた引き続き動画の方をご視聴いただけると嬉しいです。ぜひチャンネル登録をしてお待ちください。動画が気に入っていただけましたらグッドボタンいただけると大変励みになりますのでよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。